はい、皆さんこんにちは、ヒロです。本日のテーマは初めてのレースを完走するための練習法、こういったテーマで話をしていきたいと思います。で、普段僕のチャンネルを見てくれてる人っていうのはトライアスロンの初心者の方だったり、まあ、これから始めてみようかなと考えてる人も多いんじゃないかなと思ってます。まあ、初めてのトライアスロンレースって誰もが緊張すると思いますし、レース前にどういったトレーニングを積んだらいいのか、そういったことがまあよくわからないっていう方も多いんじゃないかなと思います。で、今回の動画ではそういった方向けにトライアスロンの3種目、スイム、バイク、ラン、この3種目それぞれの練習方法っていうのを紹介していこうと思います。で、今回は僕のこれまでのトライアスロン経験っていうのも踏まえて解説していきたいと思うんですが、僕自身トライアスロンは初めて4年になります。で、最初の1年目でスプリントディスタンスを走って、で、それから年を追うごとに距離を伸ばしていって、今年の3月にはアイアンマンを完走することができました。なので、そういった経験から僕自身が得た学びや知識、そういったところを皆さんと共有できればいいなと思います。で、初めて参加するトライアスロンレースを完走するにはだいたい3ヶ月、長くても6ヶ月練習すれば完走できるようになります。なので、今日撮影しているのが11月の下旬なんですけど、これからオフシーズンで寒い季節に入りますが、これから始めれば、まあ、来シーズンのレースには問題なく間に合うということになりますので、ぜひ今回の動画を最後までご覧いただければと思います。ちなみに僕の YouTube チャンネルではトライアスロン関連の情報を中心に発信しています。先ほど言ったように僕自身はトライアスロン4年目なんですが、アイアンマンを完走した経験もありますので、そのあたりの経験をもとに初心者になるべく同じ目線で情報をお伝えしていくようにしています。興味のある方はぜひチャンネル登録をお願いします。それでは本日のテーマ、初めてのレースを完走するための練習法、やっていきましょう。はい、では練習方法の解説に入っていくんですが、今回は最もポピュラーな距離設定であるオリンピックディスタンス、こちらを例に解説していきたいと思います。で、どんな人を想定しているかっていうと、もう全く運動したことがないよっていう、まあ言っちゃえば運動経験ゼロの人を想定して話していきます。なので、ケースとしては運動経験ゼロの全くの初心者の人がオリンピックディスタンスの完走を目指す、こういったところをケースとして話をしていきましょう。で、練習やトレーニングの話をしていく前に、やっぱりトライアスロンって揃えるべき機材や道具っていうのがたくさんあるんですけど、そういったところに不安がある方は僕が以前に挙げた動画でトライアスロンに必要なものと金額、こちらをテーマにした動画がありますので、ぜひ見ていただければと思います。はい、それでは前置きが長くなっちゃいましたが、まずはスイムの練習法について見ていきましょう。オリンピックディスタンスのスイムの距離は 1500m なんですが、こちらをこなすために5つのステップがあると思ってます。まずこの5つのステップ、ざっと見ていきますと、1、近所のプールを探す、2、水に慣れる、3、50m を泳げるようになる、4、泳げる距離を伸ばす、5、本番前に一度はオープンウォーターで泳ぐ、という5つのステップになります。で、1つ目、近所のプールを探すなんですが、やっぱり練習場としてのプールなので、家から近かったり通いやすかったりっていうところを重点にしてプールを選んでみてください。まあ、最近はフィットネスジムもね、多くなってきて、で、プールのついてるところも多いんですが、まあ、やっぱりジムだと高くなったりするので、僕的には市民プールがお手頃価格で入れていいんじゃないかなと思います。で、2番目、水に慣れるっていうのは、やっぱり水の中っていうのは普段生活している陸上とは全然感覚が違ってくるんですね。もう動き方やバランスの取り方っていうのも全然違いますし、何より呼吸が自由にできないっていうところが一番の違いかなと思います。でも、プール行ったら泳ぎ始める前にまずは水の中で動くこと、歩くことだとかジャンプすることだとか、そういったところから始めてみてください。で、こういうのはやっぱり感覚的なところで体に染み込ませる必要があるので、
できれば時間が許す限りプールに通ってほしいなと思います。まあ週に3回か4回ぐらいは通ってほしいんですが、なかなかそういう時間も取れない人も多いと思いますので、週に1回か2回行ってもらえればいいかなと思います。で、3番目、50メートル泳げるようになるっていうことなんですが、まあ、今回の動画では泳ぎに関するテクニック的なところはちょっと割愛させていただくんですが、泳ぎ始めたらまずは50メートルを泳ぎ切ること、これを目標にしてみてください。でも水泳初心者の方っていうのは25メートルどころか10メートルも泳ぎが持たないんじゃないかなと思います。なので最初はプールではゆっくり泳ぐ人がいるコース、そういったところで途中で足がついてもいいので徐々に長い距離を泳げるようになっていって、25メートルプールを1往復イコール50メートルを連続して泳げることを目標にしてみてください。で、50メートル泳げるようになると泳ぎ方の基本的な動作っていうのができてくるんですね。例えば水をかくストロークですね、こういったストローク、あとは足のキック、それからストロークの最中の息継ぎですね、こういった息継ぎの動作、こういったところが身についてくると思います。なので最初は 50m 頑張ってみましょう。はい、次4番目は泳げる距離を伸ばすですね。 50m 泳げるようになったらそれを連続して何本か続けていくようにしましょう。まあ、オリンピックディスタンスのスイムの距離 1500m で、これって 25m プールを30往復することになるんですけど、30往復って結構気が遠くなる回数だと思うんですね。僕も最初はもう 1000m 泳ぐことさえしんどかったので、1500っていうのはなかなかハードルが高いと思います。なので 50m を1本としてそれを連続して何回かこなしていけば徐々に徐々に泳げる距離が増えていきます。で、全部クロールじゃなくていいんですよ。実際のレースでもクロールだけじゃなくて平泳ぎを挟む人っていうのもたくさんいます。なので疲れたら平泳ぎを挟んでもらって全然 OK です。それから泳いでいるとやっぱり酸素が足りなくなって酸欠状態になるっていうこともあります。僕も何度か泳いでいて酸欠状態になっちゃって頭が痛くなったり吐き気がしたりっていうことがありました。そんな時は無理せず休憩をしましょう。で、5番目、本番前に一度はオープンウォーターで泳ぐ。で、オープンウォーターっていうのは外で泳げる環境のことを言うんですけど、要は海、湖、川、そういったところをひっくるめてオープンウォーターと呼びます。で、当然本番のレースでも泳ぐ場所はオープンウォーターなんですが、これってプールと環境が全然違うんですよ。まず大抵の場合は水が汚い、まあ、場所によっては沖縄とか南国のリゾート地で海がものすごく綺麗な環境もあるんですけど、大体日本でやるレースっていうのは近場の海だったり川だったりするので、もう水の色っていうのは緑だったりどす黒かったりっていうのがほとんどだと思います。なので視界がなくてまっすぐ泳ごうと思っても上手い人でもなかなかまっすぐ泳ぐことはできないです。それから足がつかないっていう恐怖感、あと海で泳ぐ場合だとやっぱり波がありますね。なので視界、足がつかない、波、こういったプールでは体験できない感覚をいきなりレースで迎えるとやっぱりパニックになってしまったりするので、ぜひ一度レース前と同じような環境で泳いでもらって経験と自信っていうのをつけてほしいと思います。あと外で泳ぐ場合はぜひウェットスーツも着てみてください。トライアスロンの大会ではウェットスーツ着ることができて、これ着ると本当に浮力が増して想像以上に泳ぎやすくなります。なのでウェットスーツを着て泳いでおくことで本番のレースの感覚や安心感っていうのも得られると思います。はい、ここまでがスイム対策の5つのステップでした。では次にバイクの攻略について話していきましょう。で、これをこなすために4つのステップを紹介します。